皆さんこんにちは。ようこそ特別席カソリ貝塚にいらっしゃいました。それではこれからこの中をご案内したいと思います。ここは南貝塚になります。後ろに見える高まりが貝塚部分になります。それではこの中の海藻断面を見に行きましょう。はい、ここが南貝塚の海藻断面観覧施設になります。ここはですね、貝塚の中から断面が見える施設になっています。ご覧の通り2メーター以上の貝が堆積しています。こんなにたくさん貝が積もっているんですけれども、この中の小さな粒々したイボキサゴっていう小さな巻貝がですね、この貝塚の主体となります。皆さん貝塚というとゴミ捨て場っていうふうに思いがちですが、実はですね、ここご覧になると整地された面とか焚き火の跡とか、ここにはちょっと出てないんですけども、人を埋めた埋葬施設なんかがあります。ですからただのゴミ捨て場とは言えませんよね。それからここはですね、普通の遺跡だと酸性土壌なので溶けてなくなるようなもの、例えば獣の骨とか人の骨なんかがですね、貝があることによって土壌がアルカリ性になって普通では残らないものもここでは残っています。ですからここの貝塚というのは情報の宝庫と言えますね。ここは縄文人が生活した竪穴住居を復元した復元集落になります。それでは竪穴住居をご案内いたします。ここが竪穴住居の中になります。ここは発掘調査で出てきた竪穴住居の柱の位置とかが正確に再現された竪穴住居になります。今日は特別にこのような竪穴住居を今発掘調査をしていますので、そちらの方にご案内したいと思います。はい、ここが現在発掘調査を行っている現場になります。今ここでは3000年ぐらい前の竪穴住居を発掘しています。ほぼ床の方まで発掘が進んでいる状態です。また後ろの方のテントの下では土、ここから出た土をふるいがけをして再度確認している作業も行っています。はい、発掘現場の様子はいかがでしたでしょうか。カソリ貝塚では過去たくさんの発掘調査を実施しております。そこで出土した遺物などをこの博物館で展示しております。ご覧のようにカソリ貝塚が存続した2000年間の土器の変遷やカソリ貝塚の名前を付けたカソリ E 式土器、カソリ B 式土器、その他の土器なども展示しております。それから土器だけではなくて石器や骨格器なども展示しております。その他に見るだけではなくてですね、縄文土器を直接触れるようにもなっております。この他カソリ貝塚では火起こし体験などの縄文体験やさまざまなイベントを行っておりますので、ぜひお越しください。